こんにちは。はじめまして。ナフィウラロンと申します。ナフィウルと呼んでください。今日のトピックは、ファスコ Python を使用してウェブサイトの構築。フラスコは Python の軽量なウェブフレームワークで簡単にウェブアプリケーションを作成することができます。シンプルで柔軟なため、初心者にも使いやすいです。フラスコはインストールするには次のコマンドを使います。シンプルなフラスコアプリを作成しましょう。以下のコードを使ってこのうち正解といいウェブサイトを表示します。このコードを実行するには次のコマンドを使います。ブラウザで http://127.0.0.1 コロン5000にアクセスするとウェブサイトが表示されます。次に HTML テンプレを使って少し複雑なウェブサイトを作ってみましょう。テンプレートフォルダに index.html というファイルを作成して次のコードを追加します。フラスアプリを更新して HTML テンプレを使うようにします。このコードで HTML テンプレを使って動的なウェブサイトを表示できます。フラスコはもっと多くの機能を持っているので、ぜひ、ルーティング、フォーム、ダタベースなどを試してみてください。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。